思いっきりぶちかましなガウェイン。誰よりも弾かっ飛ばしたら気持ちいいべ。誰一人僕の前に立ちはだかることはできない。こう見えても私プロゴルファーなんだよね。妹のくるみですわ。私ってやっぱ天才。全力で戦う。絶対にイギリスに行ってみせる。日々の修行の賜物だ。ワクワクしてきやがった。勝つの俺だ。じいちゃん見ててくれよ。俺絶対世界一になってやっかんな。